8分でわかる室町幕府滅亡。2、今回の戦い、義昭の作戦はこうでした。打倒信長の御内証を武田信玄、浅井長政、朝倉義景などに送って協力を得る。近江の国で浅井朝倉と合流して武田が成城してくるのを待つ。このような作戦でした。味方が原の戦いで信玄が信長の同盟相手徳川家康をボコボコにするなど、当初は義昭優勢で進んでいました。義昭の怪しい動きを知った信長は和睦締結を何度も求めていましたが、優勢な義昭は拒否します。ところが浅井朝倉は義昭の動きに連動して動きませんでした。また最も頼りにしていた信玄は途中で軍を引き返し、1573年4月に病死してしまいました。義昭が挙兵する前に作戦は崩れていたのです。